プラのシートマスクでも高級なシートマスクと同じレベルの保湿感が持てる方法みたいなあ教えてくださいみたいな教えてほしい。あそうですね、はい、皆さんこんにちは。肌の再生医療の北条元春です。培養皮膚という技術を使ってエイジングスキンを治療してきました。そのような私がですね、本当によく質問を受けるのが、正しいコットンの使い方とか、正しいシートマスクの使い方とか、正しい乳液の使い方、それから、正しい化粧水の使い方みたいなものはよく聞くんですよね。まあ結論から言うと知らないっていう話になるんですけども、皆さんなんでこんな質問をしてくるのかというと、どうしてもそのシートマスクと医薬品というものが同じような目的で作られているので私に聞いてくるのかなというふうに思っています。これも結論から言うと全然違う目的です。まあ日本語で言うと効果、それから英語で言うとエフェクトなんですけれども、同じ言語を使ってるんですけども、化粧品の効果と医薬品の効果はもう全然同一ではないです。相撲とレスリングぐらい違う、まあ、もっと、まあ、例えば悪いんでちょっと墓穴掘りそうなんですけど、全く違うものだと思います。ただ一つだけ言えるのがですね、まあ、シートマスクの正しい使い方、これ美容効果というものを上げる正しい使い方というような、そういうような意味ではなくて、薬でもないし、水分を角質層に届けるのみというような視点で言うのであれば、作用時間とかですね、ヒリヒリしたりとか、何か皮膚に違和感を感じたらやめてくださいっていうようなことが、まあ唯一の正しい使い方ということで私から言えることかなというふうに思っています。何分間やればいいとか、炎症がある人にはこういうシートマスクの使い方とか、ニキビがある人にはこういうシートマスクの使い方なんていうのは、基本的には病理の状態に使うものではなくて、正常な状態、皮膚が本当に健康な状態に使うものがシートマスク、化粧品としてのシートマスクですので、何か違和感を感じたりとか薬理学的な作用を持って使うみたいな、そういうような使い方はやめてくださいというようなことになります。いろいろ私もシートマスクについて調べたんですが、5枚入り、まあ、5セット入りで3万円もするようなシートマスクがあるんですね。実際ネットで売ってます。非常に有名で、私でも知ってるような大きなメーカーが5セットで3万円ぐらいに売ってます。でこれはまあ使ってもいいんですけれども、まあ、使いたい人は使ってくださいっていうことにはなります。効果、まあ、化粧品の効果というものが、じゃあ600円のマスクと比べて、まあ、100倍ですからね、1枚、5枚で、3万円ということは1枚6000円ですので、100倍の値段出して100倍の効果が上がるか、まあ、効果というのは化粧品としての効果、つまり、保湿感、それから肌の潤いみたいなものですね、清涼感みたいなものが100倍増すかというと、なかなかそういうようなものではないだろうなというふうに思います。医者の目線で言うと、薬でもないんですよ、それから水分を角質にとどめるという化粧品の効果しかないんですよということを理解した上で正しい使い方をしてくださいということになります。今日はですね、シートマスクの正しい使い方ということで、おっさんの私が言うのも非常に違和感があるんですけど、でも質問を受けることも非常に多いので、今日はそういうような、まあ、シートマスクということをシンボリックにして、例えてみましたけれども、逆に言うと正しい使い方というのは、こういうような薬でもない、水分を確実に届けるということを理解した上で、その中で自分に合った使い方、もちろんピリピリする肌に刺激があるみたいな使い方はやめてくださいということになります。香料とか防腐剤とか美容成分と言われているものがちょっと癖物なんですけれども、何らかの化学物質が入ってる、まあ、それが美容というような、美容成分というネーミングによって粘膜が貼られちゃってるんですけど、何らかの生態に作用を及ぼすかもしれない物質を美容物質と美容成分と呼んでるんですけども、それって生態に作用を及ぼす可能性があるっていうものはちょっと嫌な感じはしますよね、自分の中では。それが美容成分ということで、なんかいいものっていうようなイメージがあって、体にとっていい意味みたいなイメージがあるんですけど、物質って正の作用もあれば反対の作用もあるし、副作用もあるので、物質そのものに対して意味付けはないんですよね。だからその美容成分が入ったマスクというのもちょっと怖いような感じもしますけども、まあまあその辺は薬機法でいろいろコントロールされてるんでしょうからね。だからその美容成分っていうそのネーミング自体も法律的な決め事がないんですよ。例えば頭痛薬とか消炎鎮痛剤とか、
そうですね、それから、胃酸を抑制するとかそういうような効果を謳った薬品ってあるんですけども、美容に効く成分っていうのは薬理学的っていうか我々その薬理とか生理とか学んだ人間からすると美容に効く成分ってなんだそりゃ、その人体の美容に人体 の一部である肌を美しくさせる化学成分って謎っていう感じはしますね。だから美容成分、まあ、人体に何らかの作用を及ぼす成分のことを美容成分って一括してるんですけども、これ言葉のマジックのような気がしてますよね。まあ、逆に人体に影響を及ぼす成分って我々からするとちょっと怖いって感じはします。ビタミン C は抗酸化剤があるのでビタミン C の原液を塗るって、おいおいちょっと待って、アルコルビン酸の原液なんて肌に垂らしたら肌荒れるぞって話ですからね。そうなんですよ。プラのシートマスクでも高級なシートマスクと同じレベルの保湿感が持てる方法みたいな、あ、教えてくださいみたいな、教えてほしい。あ、そもそも質問の前提が違ってて同じ効果しかないからっていうようなことは言ってますよね。高級な化粧品であろうともプチプラの化粧品であろうとも同じ化粧水であれば同じ効果しかないですよって話はします。ただその防腐剤とかね、それから中に組み込まれているいろいろ添加剤というのの違いがあるので、一番はその値段というよりも自分の使用感というのが一番大事なのかなと思いますね。保湿というような効果が化粧品の効果ですから、その一点をポイントにするのであればそもそも効果に違いはないですね。高い化粧品であろうと安い化粧品であろうと効果に違いはないので、だからその質問された方の頭の中には高級化粧品は効果が高くてプチプラは効果が低いっていう先入観があるんですけど、その先入観がそもそも先入観でしかないっていう話はしますし、それは理解しておいた方がいいですかね。ただあまり理解してない人が多いので1枚6000円5枚入りで3万円みたいなとつけたマスク、高級そうなんですけどそれが売れるんでしょうね。まあでもそういう概念って結構別に責めてるわけではないです。男だってバカなの、バカとは言わないけど、なんでこんなところにお金をかけるのみたいな人いますもんね。フェラーリからスズキの軽までいろいろあるんです。移動できりゃいいやんって思うんですけどね。もしかしたら金のかかり具合で言ったら僕らの方がバカ度は高いかもしれない。そうだよね、そうかもしれないよね。